くりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。ねえマリサ。どうしたんだ？さっき SNS を見てたんだけど、3回見たら絶対死ぬ絵っていうのが流れてきて、うっかり目にしてしまったのよ。もうすでに3分の1死んでると思うと怖くて怖くて。なるほどな。それじゃあ今日は、3回見たら死ぬ絵にちょっとやめてしまって。何してくれてるのよ。これで2回目よ。すまん、ついうっかり解説しちゃったんだぜ。マリサのせいで私3分の2も死んじゃったじゃない。どうにかして呪いを回避する方法はないのかしら。なるほどな。それじゃあ今日は、この絵の呪いを回避する方法に。こんにちにょん、遊びに来たにょんよ。うわっレ夢ムどうしたんだにょん。マリサ、一体レ夢ムに何があったのか教えるにょん。なるほどな。それじゃあ今日は、レ夢ムに何があったかについて解説していくぜ。レ夢ムはこの呪いの絵や、